回しました。はい。さて何するんですかね。フランキーに、あ、フカキに入っている卵でまだ出てこない子たちの穴を開けてます。はい。はい。これ入ってるかな。入っててほしいね。早くピンマイク欲しいね。そうだね。入ってはどんどん。本当は全部出ててほしいってこと？そうだね。そうだね。室のとこには、あ、これは無精卵っぽいな。無精卵ですね。はい、中身がありません。はい。中身違う。君。そう。はい、無精卵でした。はい、後ほどまた捨てに行きましょう。はい、1巡目はあれだね、無精卵がなかったから。そうね、無精卵1個だけだったよ。よし、でそれも確認でいろいろ排除してたんです。息をしてるような気がするね。今のペンチでバンバン叩いても割れないぐらいだからさ、中からはどうなの。そうね、あ、発生中止っぽいかな。なるほど。こんな感じで血合いは入ってるんですけど、見る、はい、見えないか。うっすら、うっすら、ちょっといければ。ああ、なるほど。でも、もうヒナになることはないでしょう。なるほど。残念。残念。成虫死なんてあるね。何が影響する成虫死になるの？呼吸ができないとか、あとは菌が入っちゃって、病気と同じような感じで止まっちゃうとか。なるほど。で中止か。うん、前回はなかった。途中までできても変えない。発生中止またはプラン、どっちだろう。でも発生中止にしておきますかね。はい、あといくつ。あとまだいっぱいある。8個ぐらいあるじゃん。6話しか書いてない。いや、どれか1話でもね、いてくれれば。最初のが柔らかかっただけか。割るの上手くなったね。そう、白っぽいのはなんか硬そうね。硬い。結構分厚いね。まず分厚いと、これは無精卵じゃないかな気がするね。あ、残念でした。はい、すいません。セーラー。でもなんかなんか強くなってない。あ、でも、
いや、ウセーランかな。ウセーランですね。黄身ですね。綺麗な黄身。いい匂い。いいのか。いいっていうか、なんか美味しそうな匂いと言ったら語弊がある。発生中心じゃこうはいか。発生中心はもう臭いじゃん。そう、血とか。途中まで出来上がってんだもんね。そうなんだよ。卵が多いけど、卵もあるけど、無精卵とか発生中心が多いんですね。また来年。いや、まだある。なんかすごい感じ。いないだ。いないのかな。小さいヒナとか生まれるの？うん。700グラム前半とかね。へえー。高いしさ。うん。こちら。あ、無精卵っぽいな。ヒナがいるときはもっと近くでピヨピヨしているので、ね、うん。足が見えたりさ。そうそうそう。あ、無精卵だね。無精卵ですね。残念。無精卵率が多いな。誰だこの親は。あ、でもみんな違う今出した子たち。そうなんだ。セーラー、そう、全然みんな違う。これもあれですね、ガジョウ同士で口裏を合わせて。どういうこと？次は無精卵じゃおっかな。でもね、今取り出した子たち、あ、32だけか。32はこっちか。まあ、他にも帰ってきて、たまたま無精卵だったという。なんでいやー、もっとね、有精卵なのか無精卵なのかね、区別がね、はっきりつく方法がありますね。なんかもう採卵の時に分かったら最高ですね。ね、うん、ある一定時間光を浴びせると、有と現れます。とかさ、そうそうそう。いや、色でも何でも線でもいいんだけど。これは立派な卵だね。有精卵は一定以上の重さとかあったね。そうだね。そうなんですよ。なさそう。これは無精卵だね。あ、無精卵率が多いね。悲しいです。さあ、どんどんとコンポジトになっていくか。なっていく。ねっていうかいるね。いるんだ。いるね。生きてはいないそうだ。さあ、います。いました。出る前になんか干からびちゃったというか。
発生中止なのか、しごもりかな、羽がなんかできてる、いや発生中止かも、しごもりですね。はい、話希望がしごもりというのは、ヒナの形になってるけど出る前に死んでしまう。なるほど、普通に映せないね。そうですね、ドアップにはできない、モザイク加工が必要になっちゃう。詳しくは博物館でご覧ください。そこのさ、通し目の音のピヨピヨがさ、ピヨピヨに聞こえる。どうやって割ったの？細長い感じで、割れればでいいんですけど、セーラーでしょうか。でもなんか変な匂いする。匂いに分かる。どっちだろう。マグマスターになる気も近いです。いやいや。これはセーラーかな。なんか黒っぽい、ね、色が黒っぽいよね。真ん中だけできてる。そんな感じ。発生中止、あんまりいい卵の匂いでは。鳥はどこからできるんですか。鳥は背景部分があって、はい、どことは言いづらいんですけど、卵の卵白と卵黄の間だったかな。そこのちっちゃな、すごいちっちゃなとこから育ってる。カラザみたいな。カラザ、あ、そうそう、カラザ。まさにカラザ。ほうほう。ですね、完全に綺麗な色だ。はい、ということで、今回の動画ではヒナは一番も変わりませんでした。そんなこともあります。はい、有精卵、無精卵、簡単な見分け方が分かる方はぜひコメント欄に。ああ、最初の時点。そう、もうちょっとね、元から入れるやつを全部有精卵にしたいね。そうですね。はい、ということで、卵チェックでした。